福岡県のギャラリーのろぺこです。全国から届いたハンドメイド作品をご紹介します。こちらはハンプと猫ちゃんがいっぱいのトートバッグです。とてもしっかりしていて、そして機能的に作られています。4点はポケットの部分などのお色が違うバッグで、こちらの1点が茶系です。同じ形なので、まずはこちらで詳しくご紹介をしていきます。持ち手の長さは腕にかける感じです。外ポケットの部分にもスナップボタンがあります。本体はマグネットタイプのボタンです。ハンプの生地なのでしっかりしています。そして猫は好きなんだけど、猫の柄が表にドーンとくると恥ずかしいわとおっしゃる方、こちら外は無地なんですが、なんと内側が猫の生地になっています。そして内側の生地ですが、汚れたらさっと拭けるビニール調の生地。また内側にもポケットがありますが、こちらにもボタンがついています。逆側は無地です。底部分のマッチもしっかり大きいので、お弁当箱を入れても良さそうです。他の4点は同じ形ですが、ポケットの部分、お色がそれぞれ違います。本体部分の生地ですが、一瞬暗めの紺色かなと思ったんですけど、黒のようです。光加減によって若干紺色に見えたり黒に見えたりするぐらい濃いお色です。そしてこちらパープル系、ピンクがかったパープルです。内側同じように撥水加工の猫の生地です。そしてボタンなども同じ、ポケットの配置も同じです。ポケットの部分ブラウンベージュ。モカブラウンと言ってもいいぐらい落ち着いています。ちょっと動画ではお色が伝わりにくいんですが、落ち着いた感じが素敵です。撥水加工の猫の生地は色違いです。こちらはイエロー系。ちょっとオレンジがかったイエローです。ボタンやポケットの配置は同じです。こちらはダークオレンジのようなお色。ブラウンとオレンジが混じったような感じの落ち着いたお色です。内側ピンクの猫の生地。こちらはモスグリーン。男性にもおすすめです。内側イエローの猫の生地です。お店の入荷情報ページは動画に表示されるカードをクリックしてください。各作家さんの詳細ページをご案内しています。また、のろぺこでは常時委託作品も募集しています。詳細はお店のホームページをご覧になってみてください。You can now order from and overseas. No knowledge of Japanese is needed because we'll handle everything, with answers for any questions you might have in your language. Please check out my shop. https://min.com/@noripiko